もしも宇宙でくしゃみをしたら？パターン1、人間ロケット、時速160キロで壁に激突。くしゃみ一発で宇宙船は大破。そのまま火星まで一直線。パターン2、宇宙のゴミ、放たれた飛沫は凶器のデブリ。飛沫がデブリゴミに。罰金、まさかの100億円。パターン3、未骨折リスク、無重力で骨はスカスカ。くしゃみの衝撃で肋骨簿記。パターン4、音響兵器、NASA の通信員の鼓膜破り。人類の一歩、これでいいの？